ていなかった。戦車は攻撃を主導すべきか、それとも歩兵を支援すべきなのか、次に起こる朝鮮戦争もその問いに答えてはくれなかった。地形上の問題から戦車の使用は制限されましたが、敵の戦車も下手に動けば空から攻撃されることを知っていたので動きが取れませんでした。アメリカ軍は今までのような戦車の使い方ができなかったのですが、これは山道のため戦車は道沿いに進まざるを得なかったからです。しかしその結果、イギリス軍が考えた戦車そもそもの役割、すなわち戦場にいる兵士らに火力を提供し、その盾となることで兵士らを支援するという役割を果たすことになりました。シャーマン中戦車を改良した M26 パーシング、M24 チャーフィーが朝鮮半島に配備されたが、その役割は砲兵中隊の戦力強化に限定されていた。一方、北朝鮮は主にソ連製の T-34 を使いました。 T-34 が国境を越えてくる姿を見たアメリカ軍はかなり驚いたようです。相対的に攻撃能力は低下し、バズーカ砲でさえ歯が立ちませんでした。しかし朝鮮戦争は実は歩兵戦でした。地形の関係から戦車の機動的な運用には向いていなかったのです。もちろん前進するために戦車が使われましたが、戦車戦はほとんど起こりませんでした。戦後アメリカ軍は主砲が155ミリにも及ぶ超大型戦車の開発実験を進めたが、そのほとんどは通常の作戦には使えそうになかった。 T-95 戦車の重量は100トンにも及んだ。ソ連もまた T-34 や K-5 戦車を改造し、装甲車両の開発に力を入れた。1952年アメリカ軍はシャーマンの後継車両として M48 パットン中戦車を導入。 M48 はベトナム戦争が終わるまでアメリカ軍の第一線戦車であった。アメリカ軍がベトナムへ最初に展開した時、この戦争では戦車の出番はないと言われていましたが、攻撃が始まるとすぐにその必要性は明らかになりました。 M48 はベトナムにも送られ、南ベトナム軍も使用しました。火力支援以外にも歩兵部隊が前進できるよう低木を切り開くために使われたのです。まず何よりもベトナム戦争は歩兵部隊による戦争だったということです。戦車の役割は兵士が任務を果たせるよう支援することでした。伝統的には戦車部隊が空軍の協力も得ながら側面から敵の背後に回る一方、歩兵部隊は基本的な攻撃を担当するというものでした。しかしベトナムではこの役割が逆転します。火力や機動力を持つ戦車部隊が攻撃を続ける一方、ヘリコプターに乗った歩兵部隊は敵の意表をついた時間、場所に現れ応戦するという形をとったのです。制約はあったものの、さまざまな戦車がベトナムに配備された。 M48、シェリダン、ウォーカーブルドックなどが M113 装甲兵員輸送車とともに参戦した。ベトナム戦争は戦車部隊にとっては試練の時でした。敵は戦闘能力の高いものを目標にするので、戦車に乗っているとすぐに攻撃の的になるのです。戦車の周りにいる歩兵を狙うよりも効果的だということなんでしょう。戦車はベトナム戦争では極めて重要な役割を果たしました。もっと早く投入されるべきだったのかもしれません。M48 から発展した M60 はアメリカ初の主力戦車となった。
30年前の設計ながら、1991年の湾岸戦争では最新の電子機器と爆発反応装甲が装備され、目覚ましい活躍を見せた。ごく最近まで戦車の装甲は鋼鉄が基本でした。生存性を改善するにはまず装甲を厚くしないといけません。しかしここ数年、戦車の生存性を高める多くの対策が取られてきました。その一つが反応装甲、リアクティブアーマーです。基本的には爆薬を2枚の鋼鉄の板で挟み込み、小型のブロックとして戦車の表面に配置します。そのブロックに対戦車砲が命中すると、内部の爆薬が爆発し、その反動で外側の鋼鉄板が吹き飛び、ショックを吸収する仕組みです。これで戦車の生存性が高まるのです。 M60 は兵器も改良され、イギリス製の105ミリ砲が装備された。105ミリ砲なら戦場にあるもの全てを撃ち抜くことができます。現在は 3,4 種類の基本砲弾を使っています。一つはサボと呼ばれ、戦車の破壊を主な目的としています。秒速4850フィートで発射される劣化ウラン弾のことです。このスピードならどんな戦車の装甲も破壊してしまいます。またヒート、対戦車榴弾というものもあります。これはまず戦車本体のある小さな一点を目標にして砲弾を発射します。そして目標に命中すると砲弾は爆発し、高熱ガスが溶けた鉄とともに戦車内に流れ込みます。このように熱せられると戦車は内部爆発するというわけです。 M60 の最大の強みはその乗員です。乗員が戦車に詳しく、その扱い方を知っていればこそ、サウジアラビアやクウェートに展開した